こはするんだ。よなじいとあきの日本一周の旅。待ってくださいさせーの。出発進行。はい、今日はな、兵庫県の淡路島からさらにフェリーに乗ってな、離島に行くよ。沼島っていう離島だな。この島な、なんと日本で最初に一番できた島と言われるオノコロ島かもしれない島なんだな。行ってみましょう。はい、淡路島のハブ港に到着です。島行きのフェリーに乗ります。この旅で2回目の船、北海道に行く時と今日ですね。船の名前が島千鳥。はい、久しぶりの船な。はい、テンション上がります。はい、淡路島のな、ハブ港からな、沼島まで船で10分だな。大人往復920円で行けましたね。はい、ホームページに載せときますからね。目の前に見えてるのが沼島です。はい、10分で到着で早いね。そうだね、見ていってみましょうね。島とハブ、島千鳥、ありがとうございます。失礼します。お邪魔します。沼島へようこそ。上立神岩に行きます。はい、今日のな、目的地の場所まで行くまでにな、字が簡単に神話の説明してみましょうね。突然だけどな、世界があってな、神様が生まれましたな。その神様の中の2柱、イザナミ様とイザナギ様という神様から天界から何もない海原をな、矛でかき混ぜてな、その雫が滴ってな、固まってできたのが最初の島、オノコロ島っていう島なんだな。そしてな、そのオノコロ島に降り立って日本の島を次々に作っていったっていう神話なんだな。なるほどなるほどです。その始まりの地、オノコロ島はどこなんだっていう話になった時にな、日本でいくつかの候補地があるようだ。なるほどです。このな、沼島もその一つの有力な候補地なんだな。なるほどです。そんな話を知ったじいとあきは実際に見に行ってみることになったな。そして今向かっているのはな、オノコロ島にイザナギ様、イザナミ様の2柱から降り立ってな、国を次々に生み出したと言われる場所に向かってるな。これがな、上立神岩という場所だよ。見に行ってみましょうな。はい。この日は晴れていて最高な天気でした。上立神岩までは沼島ターミナルから 1.5 キロ、歩いて約 2,30 分の道のり。そろそろ着くからね、もうそろそろ早送りで見てみましょうね。チャンネル登録お願いしましょうね。ずっと運転ばかりで運動ができてないのでなかなか何言ってるか、あただ G は何歳だと思ってんだ。晴れてる気持ちいい。はい、気持ちいいな。素晴らしい景色が待ってるじゃないか。はい、もう少しで到着ですね。ここからちょっと下っていってるからな、立神岩を目指しましょう。はい、行こうか。はい、行ってみましょう。上立神岩、大きい。先にある真ん中に見えるのだぞ。すごいな。はい、ラストのカーブを右に曲がってみると、うわー、ここ走るんだ。走れ秋、走りなさい。
車よりな。行こう。うわ、着いたな。髪立て髪よだよ。日本の発祥地と言われる場所でな、じいとあきはひなたばっこをしました。急に行ってみたくなりました。ここの三島までは。それでは徳島県に向かいたいと思います。微笑んでよらきらパパパパ、君の笑顔は最高さ。微笑んでよらきらパパパパ、さあ今日も始めよ最高さ。すごい絶景ですね。はい、ありがとう。また来てね。バイバイ。